機密文書によると村へは近くのトンネルを通って行けるわ。行くぞ。おい、虫けらどもは見たか。でかいネバネバした虫けらどもだ。見たぜ。この惑星の生物は全部クソだ。どうかな。バカでかくて気味悪い変死体にむさぼりつく生き物も自然の大事な一部かもしれないぜ。見てみろ、全体が廃墟みてえだ。そう思ってたんだけど、スキャンしたら何かが動いたの。解析によると、ヘルガストの重火器はペトルサイトという鉱物を使うみたいよ。非常に不安定な鉱物で、鉱石は青色に光るわ。半分の電力を賄ってたのね。リサリが戦争の道具に変えてしまうまでは。じゃあ敵のプランをめちゃくちゃにしてやるか。どうやら偵察部隊がなんとか通信チャンネルを開いたみたい。でも変ね、電源を入れる途中で止まってる。ここにいて調べ続けてくれ。ガーザとナックがここに残る。セブと俺は偵察部隊を探してくる。また俺たちが子守か。よし、リフトに乗るぞ。ヒーブスの匂いがする。プントゥースです。京都地と散らばった砂だけだ。ちっしょ。この先のはずだ。さあ、ドアロックがかかってる。電力は通っているが操作できない。これは遠隔操作だ。セブ、ケーブルをたどっていくぞ。ベラスケス軍曹、端末によるとアンテナ操作室までのルートが塞がれてるわ。しかも解除方法は不明よ。おそらく別の場所から開かれたのね。よし、了解した。探しに行く。ケーブルはこっちだ。ついてこい。おたまたすんな。まだ生きている奴がいるかもしれん。偵察隊をヒグスどもから救出しなければ。探すぞ。何か見つけたぞ。見てみろ。血だ。このドアの向こうに何かを引きずっていったようだ。準備いいか。援護しろ。なんてこった。エブリン、偵察隊発見。全員死亡。隊長はここにはおらん。あいつらが監禁してるのかもな。捜索を続ける。ええ、
るはずだ。おい、たっぷり礼を返させてもらおうぜ。それが唯一こいつらへの供養だな。返しめつけ、見ろ。
遊びはこれまでだ。行くぞ。敵の攻撃が激しい。エブリー、光るキャニスターを見つけたぞ。こちらがフェトルサイトよ。揮発性だから気をつけて。